今日は久しぶりに宮島にジムニーで海を渡ってデイキャンに行きます。お天気もいいので海岸を走るのは気持ちいいですね。目的地は堤ヶ浦海浜公園です。おっと、鹿さんがうろうろしています。今日はお天気もいいのでキャンパーさんやファミリーが多いでしょうね。お、誰もいない、ラッキーです。公園内は車両乗り入れ禁止なので備え付けのカートで荷物を運びます。まずはヘリノックスのスイベルチェア、回転椅子を組み立てます。今日はネパール買い付けの手作り銅鍋で紅茶を作ります。美味しい紅茶ができると思います。そして今日のメニューはホットサンドと焼きリンゴ、焼き芋です。焼きリンゴは1000回うまくできたので今日も大丈夫でしょう。芯を抜いてバターとシナモンを芯を抜いた穴に入れます。量は適当です。前回はリンゴが大きすぎてダイソーで買ったダッチオーブンに入りきらなかったので今回は小さめのリンゴを持ってきました。ホットサンドの具材は卵とチーズと玉ねぎ、レタスです。撮影協力者が肉がダメなのでベーコン抜きです。そろそろ焼きリンゴができた頃です。あ、砂糖を入れるの忘れていました。お、いい感じです。ホットサンドもまあまあ。そして紅茶を作ります。まずは牛乳を温め、紅茶葉を投入、空気とよく混ぜます。これで美味しくなります。代わりにペーパータオルでやってみます。こすやつ忘れた。ペーパータオルでやってます。やっぱりこれだとこせないね。あっ、これね、あれよ、葉っぱが入らないように飲むいうことにしましょう。あ、これはちょっと、ちょっとね、これですよ。飲んでみますね。まあもうちょっと置いとけば沈むと思うんですけど、これはもう確実に口につくよ。まあやってみようか。ダメですね。わずみだけ飲むの大変そうですね。いや、そうでもないですよ。大丈夫です。美味しいです。やっぱり砂糖は2本ぐらいじゃない。美味しいです。砂糖2本。今日はお天気もデイキャン日和で張り切ってランチを作りましたがこのざまです。まあまだ焼き芋があります。焼き芋さえうまくできればしまいよければ全てよしです。
撮影協力者が地元の名産品の羊羹をおやつに持ってきていたのでいただきます。この番組は世界不思議雑貨の伊藤商事、伊藤商事のジムニー日記、伊藤商事の日記帳の提供でお送りしています。もう少し動画は続きますので、最後までぜひご視聴ください。またこの動画を見て気晴らしになったと思われたら、高評価、チャンネル登録をぜひよろしくお願いします。では、もう少しご視聴ください。さて、締めの焼き芋の準備をします。焼き芋は焚き火がおきびになってからじっくりと焼かなければいけないのは分かっているのですが、いつも、まあ、いいだろう、と中途半端に終わるので失敗します。今日は、この焼き芋で有終の美を飾りたいと思います。焚き火台に入らないのに、無理やり入れてしまいました。半分にカットして入れた方が良かったです。カットしましたが、ホクホク感がありません。見るからに失敗です。この時点でもう一度焚き火に投入すべきですが、無理やり食べてみます。ちょっと一口ね。ちょっと硬いかな。焼き芋は成功だと思い込むためになんやかんやとへりくつを垂れています。レンコンですか。硬さそれ。ちょっと見た時真ん中白く見えました。撮影協力者はやいやながら食べ始めます。硬い言うてもね、パッと噛んだら食べれる。
ここはね、あの陸軍の砲台があったんですよ。この上、ここがね、鷹の巣山いうことで、ここは鷹の巣山砲台。ここにドカーンとこう大砲が、この当時のロシア軍が呉の港があるから、あそこを攻撃に来るかもしれない。日露戦争の前の話、その際はここをバルチック艦隊が来るというんで、それを阻止するために砲台が、で、まあ、結局本に来るので大砲が必要なんで、ここのやつを撤去して走れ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 走